どうも、エレラリ東です。はい、こんにちは、福田です。よろしくお願いしま す。はい、今回もね、ここ新宿ロフトプラスワンさんからお送りしております。はい、さあ、福田さん、今回のテーマは何でしょう。今回ですね、こちら、はい、じゃん、チェンソーマン。あら、人気の今話題のね、そうですね、チェンソーマン、まあ、ドラマか、アニメですね、はい、うん、ね、こちら、ジャンプ、週刊少年ジャンプで、はい、2019年から2021年、うん、2年間、ね、うん、やっていました。で、最近アニメが始まったという感じですね。そうですね、10月から。で、うん、先生がですね、はい、藤田辰樹先生、うん、はい、30歳、若い。藤本辰樹先生ですか。藤本辰樹先生、うん、藤本辰樹先生ね、はい。ファイヤーパンチ書いてる人なんだ。はい。ファイヤーパンチって。ファイヤーパンチはジャンププラスだよね。はい。はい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 。あ、そうなんですね。ルックバック。なんか読み切りみたいな。読み切りを一回間で書いたのかね、じゃあ。もうとにかく話題のね、まあ、好きな人も死ぬほど好きな漫画なんですけども。そうですね、はい、うん、こちらね、あらすじざっくり説明させていただきます。はい、主人公は死んだ父の借金を返すべくチェーンソーの悪魔のポチタと共に悪魔を駆除するデビルハンターとして働いていると、うん、はい、そして名前はね、デンジ君ですね。デンジね、はい、主役ですね、うん、はい。で、デンジ君はですね、ある日、うん、ゾンビの悪魔によってね、ポチタと共に殺害されてしまうんですね。まずこの主人公がね、第1話で殺されてしまうんです。いきなりね、バラバラになってましたからね、はい、うん、しかし、ポチタがですね、うん、デンジの血を飲んで蘇生し、うん、そしてデンジとね、契約と引き換えにデンジの心臓となり、うん、そしてデンジは復活する。まあね、そんなこと言われてもよくわかんないと思いますけど、まず話がわかんない人はね、まあ、口だけで言ってもね、何を言っているんだ。まあ簡単に言うと、デンジが死んでポチタがね、体の中に入ってってね、復活するんですね、うん、ポチタはね、はい、血を飲んだらまあ生き返れるんでね、はい、うん、それが、まあ、チェンソーの悪魔がね、体の中に入って変身するね、うん、まあデビルマンみたいな感じですよね、はい、デビルマンみたいな感じなのか、うん、まあ普段は人間で、ね、うん、人と悪魔のが、ね、まあ、融合してるみたいな感じですよね。人間と悪魔の匂いがするわけですからね、はい、どっちの匂いも、はい、それで、うん、変身できるようになってですね、東京の、ね、公安本部のデビルハンターのね、マキマっていうね、女の人がいるんですけどね、マキマ、うん、その人にね、私が飼い犬として飼ってあげるからうちに来なさいと言って公安に入って、うん、まあ、なんか国のね、国営のデビルハンターとして働くみたいな話ですかね。まあ、そういう話なんですけど、うん、まあ、かなりね、まあ、設定ぶっ飛んでますよね。そうね、確か悪魔と契約、うん、まあ、意外と複雑なんですよね、そんで読んでみたら。そうですね、うん、でもまあ、これはもっとなんかすげえぶっ飛んでんのかなと思ったら、うん、意外とね、ジャンプっぽいなと思いましたね。なんかこう、まあね、能力もんのはバトルもんですよね、うん、それが誰と契約してるかみたいな、あいつの能力なんだみたいな、うん、意外とスッキリしてたかなと思いますけどね。まあ確かに、まあ、ずっと戦ってますからね、とにかくね、うんうん、いやなんかさ、結構、うん、なんだ、この前なんかライブみたいなの出てたら、後輩のやつがすごいチェーンソーマン好きなやつに、うん、ちょっとあのチェーンソーマンの考察教えてよとか言って、あれはさ、みたいな話してたけど、はい、そんな偉そうに考察するほどの謎はなかったかな。いや偉そうに、こいや、はい、何なんだろうね、考察だからもっと深いとこなんかね、うん、銃の悪魔っていうのはどういうことでみたいな。まあね、うん、だからちょっとね、何でしょう、全部じゃあ謎は分かってると。謎が どこかすら分かんないです、僕には。じゃあ何分かって、それより手前の話じゃない、はい、そしたら謎が何なのかまあだから、まあ、言っちゃったらね、その早川明がなんでああなっちゃったとか、そういうことなんですかね、うん、やっぱ悪魔は死んだらまた生まれてくるってことだよね、一回地獄に行くんだよ。地獄行って生まれ変わるけど前の記憶はないみたいな、ね、で地獄で死んだらまた戻ってくるんだよねってことだよね、うん、うん、そうだね、そういうことですよね、うん、それをやってるのがチェーンソーマンっていうことですよね、うん、チェーンソーマンはでもにこ食べられると復活できないんだよね、なくなっちゃう。じゃあなんで生まれる前に絶対あのエンジンの音聞いてるみたいなのあるんですかね、チェーンソーマンの。何かがた食べられた後に出てきてるってことなのかな、うん、どうなんですかね、分かってないですね。早速謎がある。まあでもこれ続いてるんですもんね、とりあえず11巻までが公安編で、はい、学園編が12巻、まあこれこそ最近始まったわけですよね、はいはい、
だから僕は学園編から読みましたよ。変じゃないですか。読めたでしょ、だってそれ読む前にもうやってんだから。まあいつか読もうと思ってまずは学園編から。楽しかったのそれ。まあ全然違う話なんで楽しめましたよ。まあね、だから今回は11巻までやっていくっていうことですよね。そうですね、うん、コウモリの悪魔出てきたもん。あ、そう、うん、コウモリの悪魔死んでないんだ、あの時死んで地獄行ってまた帰ってきたんだ。あ、じゃああの時のコウモリの悪魔とはまた違うってこと、うん、コウモリの悪魔出てきたよね。世界中の血を飲み干してやろうってあのヒルの悪魔と、うん、なんか仲良く、うん、付き合ってたやつ。あれしかも地獄に行ってる時間は経ってないんだっけ、なんかそんな設定だよね。あ、じゃあすぐでも確かみんな意外とすぐ生まれ変わってたもんね、うん、だから多分地獄の時間は数えてないんじゃない、すぐなんじゃない、うん、確かにね、うん、出てきましたよ、はい、見ました。私は変態だなその方。、はい、じゃあ魅力をお願いします。そうですね、はい、他はまあとにかくこちらですね、ド迫力ですね。迫力ありますよ、まあ、絵がやっぱページをこうなんて贅沢に使ってね、見開きとかすごい多いですから、それがやっぱかっこいいですよね、躍動感ありますよね、絵にね、うん、その一巻のね、表紙のやつとかやっぱかっこいいですよね、うん、チェーンソー、うん、チェーンソーを主人公にしたっていうのもまあすごいですけどね、まあね、数ある要素の中から、うんうん、だから僕、実はこれジャンプ立ち読みしてた時に2話ぐらいまで読んだんですよね。はい、はい、意味が分かんなくてやめました。え2話で、はい、2話で意味わかんなくなることある、はい、なんか変な漫画だなと思ってやめました。まあ、ちょっとね、なんか雑な漫画なんじゃねえかなって最初は確か思っちゃいそうだね。すぐ終わる、このチェーンソーマンと鬼滅の刃に関しては最初の2話を読んで、うん、あ、これ後ろに行くパターンのやつだなと思って。全然正解がない。見る目全くないじゃん。大ヒット、うん、やめました。はい、なのでね、まあ、僕はそうですね、迫力、私はこれですね、やっぱり、はい、まあ、似てますけどね、こうフレッシュなグロさというか、ね、うん、なんかそのただのグロさじゃなくて、まあ、なんかおしゃれな、なんかグロさというか、ね、そうそうそう、だから、うん、あれみたいな感じでやってますもんね、なんだっけ、あのゲームのスプラトゥーン、スプラトゥーンみたいなね、うんうん、なんかやってることはゴッドサイダーと同じなんだけど。いや、同じってことはないですよ。いや、そのなんか雰囲気ね、言ったら、うん、気持ち悪いものが出てきたり、なんかベルセルクとかと、まあ、ベルセルクの感じはちょっとありますよね、うん、急によくわかんないで出てきたりとかね。でもベルセルクより全然なんかフレッシュな感じで見れるというか、うん、キャッチーな感じで見れるっていうところがすごい魅力なのかなって思いますね。まあね、うん、なんかそうだね、なんかちょうどいい画力なのかな、うん、あれ以上上手くなっちゃうとちょっと重々しくなってしまうというか。いや、なんか俺は上手いことベタをあんまり使ってないんじゃないかなって思うんだよね。ベタのこと言うの好きだね、ほんと。だから軽い感じになってんじゃないかなって思うんですよね。ベタないから、うん、血とかはベタじゃないと思う、あれ。え、なんかうまいことスクリーントーン使ってね、だマキマさんとかの髪の毛の色とかが黒かったらもっとなんか重くなっちゃうかなって思うんですよね。いや、それはね、うん、でも全体的になんか服とかがね、黒いからもっと重くなりがちなんだけど、なんか軽いよね、うん、線が細いのかな、わかんないけど、何なんだろう、ね、それは見てて思いましたよね、うん、すごいブリーチとかの絵にも似てんのかな、なんとなくブリーチだ。でもなんかベタベタ感が、あ、すごいか、そうね、ブリーチはもうちょいなんか全体的に黒い感じしますよね、うんうん、まあやっぱりそういうどうしてもその漫画家目線で見てしまうっていうのはあるんですけど、薄いよ多分。俺はよくわかんないけど、そこら辺に関しては漫画家目線で見てしまう。いや、漫画かじってる人が聞いたらめちゃくちゃ恥ずかしいこと言ってる可能性あるよ。俺鳥山明のあのヘタッピ漫画教室っていう漫画読んでたからね。だからなんだよ。漫画の描き方教えてくれる漫画。いつの話してんの。俺それがもう紙本だと思って、ね、ずーっと持ってたんだから。子供の頃はね、うん、これで漫画描けるって思いましたからね。何回もあれ読み返したから俺。トイレにずっと置いといたから。なんでトイレで、じゃあトイレでしか読んでないじゃん。ヘタッピ漫画教室だったかな、なんだ、ヘタッピ漫画道場だったかな、鳥山明先生の。あれもう一回読みたいです。手に入んのかな、それは。手に入んの。読みたいですね、もう一回。うん、はい。それはいいんですけど、はい、はい、というわけでね、チェーンソーマンやっていきましょう。はい、はい、さあそれでは今日の一人でご覧ください、どうぞ。はい、それじゃあじゃんけん大会始めたいと思います。じゃあ僕とじゃんけんして
勝った人だけ残ってくださいね。いきますよ。最初はグー、じゃんけんコン。ええー、あー、キツネの鳴く間出ちゃった。どうもありがとうございました。